一流大手の企業に勤めてるあんただから結婚したのに、そっから追い出された今のあんたに、私を引き止められる魅力なんてあると思う？あるわけないよね。離婚しましょう。もう私には第二の人生が待ってるの。華やかで輝かしい人生がね。人を引きつける魅力。結婚相手のハートを射止める魅力というのは、時にステータスの肯定が大きくものを言うのだろうか。そんなのは本当に小説やドラマの中だけの話だと思っていたが、一時でも愛した妻からそんな風に言われた俺は、人生のどん底に突き落とされた気持ちになった。俺の名前は東山優斗。今年40歳になる中小企業に勤めるサラリーマンだ。俺は以前まで都内の一流大手の出版社に勤めていた。しかし俺はそこで会社の上司にまるではめられた形で辞職させられ、仕方なくその会社を立ち去ることになり、今この郊外でひっそり佇む別の出版社で働いている。俺はもともと文学一本でやってきた身。高校に入ってすぐオリジナル小説を書き始め、ポエムやエッセイ、大学の頃には在宅ワークを始め、小遣い稼ぎにウェブ上の記事なんかをどんどん書いていた。将来はそういうことをメインにできる仕事、つまり文章に携わる仕事がしたいと思い、それだけを目指して努力してきた。だから大学も文学部に所属。大学を卒業する頃には電子書籍出版で300冊以上のオリジナル小説を掲載販売していたのもあり、また文学に対するやる気や根気も加味されて、なんとかその大手出版社に就職することができた。東山優斗です。よろしくお願いします。それから俺のライター生活が始まった。俺はとにかく嬉しくて、必ず人の3倍努力してどんどん出世していこうと自分なりに目標を立てていた。出世といっても上のポジションにつくことを目指すんじゃない。いろんな記事を書く仕事を任されるようになりたい。その思い一つで努力した。そして入社してから13年後。私、前から東山さんのことずっと見てたんです。もしよかったらお付き合いしていただけませんか？同じ会社で働いていた鮫島清香さんという人から告白された。鮫島さんはもともと編集部で働いていたが、去年の春の人事で俺がいる企画部に配属されて、今では俺と一緒に仕事することが多くなっていた。本当に？でも、いきなりだったから驚いた。鮫島さんは俺より3つ年上で仕事ができるキャリアウーマン。はっきり言って鮫島さんはそれなりに美人だ。企画部は男ばかりだから紅一点のイメージさえある。でもだからといって本当に付き合うとなれば彼女と1対1で真剣に向き合うようにもなり、お互いのいいところも悪いところもひっくるめて付き合わねばならない。この点に少し不安があった。鮫島さんは確かに明るくて綺麗だけど、その分生活も少し派手に見えていた。つまり少しトゲのある八方美人タイプ。トゲというのはこの場合、交際を破局に導く可能性を秘めた俺の理想からは少し外れた美しさとなる。というのは彼女、誰に対してもいい顔をして、その矛先が男に向くこともあったのだ。簡単に言えば、付き合ってから浮気されたらどうしよう。この不安がまずやってくる。俺はとりあえず付き合うのをやめようとしたのだが、私、本当に東山さんのことが大好きなんです。今は東山さんのことしか見えていません。私が好きなのはあなただけ。こんな言葉に始まり、そのうち、ゆうちゃんしか嫌だもん。他の人と付き合うなんて考えられない。少し気を許した仲になれば、こんなことまで言ってくれるようになり、
そうしているうち、俺の少し硬くなった心もだんだんほぐれていった。そして、なんとなくの流れで交際がスタートすることに。まあ、ここまでのアプローチを受ければ、男の心というのは大体なびくもの。俺も例外じゃなかった。それから1年間、彼女との交際を進めながら、俺は自分のライター生活に改めて勤しんでいく。それなりに仕事は認められ、任された仕事も少しずつ増えていった。そして彼女とはスピード婚。交際から1年と2ヶ月後に俺たちは籍を入れ、結婚した。わかったよ。じゃあしばらくは共働きで行こう。彼女は早々、共働きを提案してきた。子供ができるまでの貯蓄をするため、将来を少しでも盤石にするためにと彼女はこう提案し、別に反論することもないので、俺はそのまま納得。しかし、このあたりからすでに悲劇は始まっていたのだ。それからさらに半年が過ぎた頃、俺の専属の上司、企画部部長の小田さんの俺への当たりが、なぜか知らないが、とてもきついものに変わっていた。それまでは、同じ部署で働いていると言っても、どこか他人行儀だったその小田さんが、だんだん俺との距離を縮め、絡むようにもなり始め。おい、これ全部明日までにしてこい。次の企画、全部お前が担当しろ。膨大な量の仕事を俺に投げつける傍ら、どう考えても無理だろうと思えるような、そんな無理難題をどんどん俺に押し付けるようになってきた。さらにそれだけじゃなく、なんとなく仕事上で俺にミスをさせるような、そんな素振りさえ見せるようになったのだ。こんな量の仕事を俺に任せるのも、もしかしたらそのためなのか。そんな風に思えるほどの毎日が続いていたとき、ついに致命的なミスを犯すことに俺はなってしまった。会社全体で取り組んでいた新企画の書類を俺はまず紛失し、さらにその企画の大事な打ち合わせの時間に大幅に遅刻してしまい、企画そのものが延期になってしまうほどの大損害を我が社は被ることになってしまった。でもこれらのことはすべて小田さんが仕組んだことだ。他の社員にはわからないことだが、俺にはわかっている。まず、間違った打ち合わせ時間を俺に伝えたのは小田さんだ。打ち合わせ前日に伝えられたものだから、それが本当だと信じてしまい、その通りに言ったら全然時間が違ってた。それに企画書にしても、その前日までに俺のデスクの引き出しにあったことは俺が確認している。他の社員は別の仕事で忙しかったから、その企画にメインで関わっていたのは俺と小田さんだけ。俺がデスクにその書類をしまっていたのを知っていたのはおそらく小田さんしかいないはず。こればかりは証拠がないから何とも言えないが、状況から見て小田さんの仕業に違いない。そう思えるのはごく自然なことだった。お前はなんてことをしてくれたんだ。せっかくこれまで存分に努力して信用を勝ち取ってきた俺なのに、その大きな失敗でそれまで積み上げた土台はガラガラ崩れていった。違うんですよ。もちろん俺は食い下がり、小田さんのことを俺は思うまま会社側に言おうとした。でも相手は上司。平社員の俺の言うことなど書き消され、周りはみんな小田さんのことを信用し始める。俺がお前をはめようとしただとは。はっ、バカも休み休み言え。自分の実力のなさを他人になすりつけて、お前は一体何様のつもりなんだ。畳みかけられるように俺は会社を追い出され、その年の春、俺はめでたく会社をクビになってしまった。でも、俺はもう結婚している。こんな状況になっても妻だけは分かってくれるだろう。そう思い、俺は清香に一部始終を伝えた上で、もう一度生活をやり直そう。こんな時こそ夫婦で力を合わせて乗り切っていこう。そう言おうとした。
清香はその後も変わらず会社で働いている。クビになった俺は次の就職先を探す傍ら自宅待機の形で家にいる。そんなある日の金曜日、俺は最寄りの店でケーキを買ってきて、少しでも和んだ空気をこしらえた後、清香が帰ってくるのを待っていた。そして、ただいまと帰ってきた清香をリビングに呼び出し、清香、大事な話があるんだ。と言って、向き合う形で座らせた。もちろん清香も、俺が会社を辞職させられたことは知っている。だから何の話をするか、彼女にはもう分かっていた。でも清香は終始、明るい顔をしていた。その様子に少し不思議を感じつつ、とりあえず俺は話を切り出した。でも一通り話を聞いた後、清香は思いもよらぬ言葉を俺にかけてきた。一流大手の企業に勤めてるあんただから結婚したのに、そっから追い出された今のあんたに、私を引き止められる魅力なんてあると思う？あるわけないよね。離婚しましょう。もう私には第二の人生が待ってるの。華やかで輝かしい人生がね。え？驚きというよりも恐怖に似たような気持ちを知った。こいつもしかして、初めから俺がこうなるのを分かっていたのか。変な解釈だが、その時の俺には直感でそう分かった。普通、妻ならまず将来を不安に思い、心配そうな顔の一つでも見せるだろう。それに考えてみると、同じ会社で働いているのだから、俺のクビが決まったその時に、妻の方からそのことを聞き、これからのことを相談したりするはずだ。そんなものが一つもない。初めからそんな素振り、様子の一つもなく、俺がクビになったのを当たり前のようにすんなり受け止め、一つも取り乱さず、むしろ明るい様子で乱々としている。しかも、第二の人生、華やかで輝かしい人生って一体なんだ？おい、清香、お前一体。俺がそのあたりのことを聞こうとしても、清香は全く答えようとせず、その翌日、まるで用意していたかのように離婚届を俺に突き出した。一体何なんだこれは。すべてが無憂のうちになされているような、そんな感覚。一体何がどうなっているのか。全くわからない、そんな状況だった。会社でのことを横に置いたとしても、自分のプライベートまでがこんな風に進んでいくとは。でも、こんな女と一緒にやっていくなんて絶対無理だ。この気持ちだけは正直あり、当たり前のことで、俺はとりあえず離婚届に自分の名前を書き、印を押し、それからわずか数週間後、俺たちの離婚はスムーズに成立した。そして、アパートに一人になった俺は再就職のために奔走し、今働いているこの中小出版社にこぎつけた。まるで悪夢のようなあの大手出版での生活を経て、今の俺はもう40歳になっていた。一生懸命働いてきたあの生活は何だったのか。あの大きな失敗と結婚生活での失敗。この二つで俺の人生はガラリと変わってしまった。そして、さらなる悲劇が俺を襲った。先日、俺の両親が揃って他界したのだ。車の事故だった。二人で遠出をしていた時に誤ってハンドルを切り、山道を走っていた父の車は崖下へ転落。たまたまそれを見つけてくれた土地の人がすぐ病院に搬送してくれたそうだが間に合わず、その搬送先の病院で両親とも帰らぬ人となってしまった。一体なんでこんな風に。俺は自分の人生をひたすら呪った。いや、俺の人生にこの外からやってくる出来事を呪った。悪い時には悪いことが重なる。そんな言葉じゃ収まりきれない憎悪の念が俺の生活の一部始終を取り巻き出した。
しかしそんな時、俺の父がいつも言っていたあの言葉を思い出す。逆境とはチャンスのこと。逆境に立った人間こそがその実力を存分に発揮でき、思いもよらぬ成功を引き寄せる。その成功こそがその人にとっての幸せなんだ。実は父もその昔、独身の頃に作家をしていたことがある。母と結婚してから書店経営に切り替えたが、その作家精神は晩年まで父には宿り続けていた。その作家時代の父の口癖がそれ。俺はその言葉を中学の頃から聞かされており、俺がこの文学の道へ進んだ時にもその言葉が生きていた。それをどん底に落ちた今、改めて思い出したのだ。そうだ、こんなことで悩むくらいなら、俺の人生において最後のあがきをしてやる。命を懸けて生きてみたい。俺は新しい会社に勤め始めてからある日、それまでの生活を挽回するほどの決意に燃えて、最後の自分の作品、それを小説になぞらえて猛烈な勢いで書いていった。仕事とは別に趣味の範囲でそれを書き進め、その年の暮れ、文学賞へ応募してやった。賞をもらうのが目的ではない。一人でも多くの人に自分の軌跡を訴えようと、自然の中に自分を刻み込むため、ほとんど衝動的にしたことに違いない。それから数ヶ月が過ぎた頃、俺に新しい出会いが舞い込んだ。本当に？俺はその会社でも前と同じく企画部署に所属していた。その企画部で働く同僚、山原美恵子さんという女性と俺はだんだん親しくなっていった。理由は美恵子さんも俺と同じような土台を持っていたから。美恵子さんもここへは前の会社をクビにされてやってきていた。理由は仕事での大きな失敗。俺と同じようにはめられた感のある失敗で、当時、美恵子さんのことを疎ましく思っていたある女上司が、美恵子さんが失敗するように仕組んだのだろうと彼女は言った。同じく当時、美恵子さんには結婚を前提に交際していた恋人がいた。その恋人をその女上司も狙っていたらしい。おそらく理由はそれ。邪魔者を排除するように美恵子さんを会社から追い出し、それから猛烈なアピールを持ってその女上司は美恵子さんの恋人のハートを射止めた。しかしそれも後から冷静に振り返り調べてみれば、その恋人の男と女上司が結託して仕組んだことだったんだ。そんな結果が見えてきたという。実は美恵子さんはその相手の男より7歳年上だった。交際当初は甘い言葉に騙された美恵子さんだったが、付き合う途中でだんだん年齢のことを彼氏は気にし始めて、気づけばその彼氏の心はもう遠くに離れていたという。そしてその女上司が美恵子さんを仕事上ではめたのはその直後のことだったらしい。俺がこれまでのことを少し打ち明けた後、美恵子さんは自分のことをほとんど話してくれた。そして俺にも当然思い当たる節がある。あの清香もおそらく俺に飽きた頃から小田さんと結託し始め、俺と離婚するために二人であんな工作に出た。これまでにも心の底では気づいていたが、そう考えれば辻褄がすべて合ってくる。第二の人生、華やかな輝かしい人生が自分を待っている。と妻があのタイミングで言ったのも、その未来が確約されていたから。その未来とは小田さんとの生活だったのだ。それを考えればさらに思い出される。清香はもともと派手な性格だった。トゲのある八方美人。その八方美人とは恋人や旦那がいても別の男に自分をよく見せようとする体裁の繕い。つまりこれは浮気症の男女が持つ性格のこと。そうに違いないと思った俺のもとに、それを確信づける新たな情報も舞い込んだ。その会社には俺の元職場から流れてきた人もいた。
その人から話を聞くと、やはり清香と小田さんは、俺と清香が離婚した直後に結婚していたという。いや、俺と結婚していた頃から、清香と小田さんの交際は始まっていた。元職場の清香と小田さん二人に近しい友人から聞いた情報とのこと。それを知ったとき、俺の心に改めて怒りが湧いた。その怒りは、これから生活するための新たな活力となり、今後の人生を組み立てていく大きな土台となった。それから3年後、俺は美恵子と結婚を前提に付き合っていた。俺にとっては再婚、美恵子にとっては初婚。でも、俺たちの土台には同じ経験をしてきたという大きな絆があって、その絆は他人に知れない大きな活力となり、安心となり、将来を約束し合う唯一無二の条件ともなる。同じ傷を持ち合う俺たちだから、その傷を絆に変えて未来へ歩める温かさにした。そして俺たちは身内に祝福されて幸せな結婚式を挙げることができた。そしてこの時、また新しい吉報が俺の元へ届くことになる。俺が以前に書いたあの作品、文学賞に応募した最後の作品と銘打ったあの小説がその年の大賞に選ばれ、俺は賞を受賞した。その小説のテーマは破滅に導かれた恋愛。俺が実際経験してきた恋愛談を如実に物語っていたエピソード。極めて事実に近い恋愛フィクションが多くの読者の心を打ったらしい。いつの時代でもリアルフィクションはやはり売れるもの。賞を受賞したことより、俺が実際経験したあの悲劇を一人でも多くの人に知ってもらえたことが、その時の俺の正直な喜びになっていた。その本は瞬く間に売れ、その年のベストセラーにもなるとされ、俺の元には次の小説の原稿依頼が殺到していた。図らずも、俺は売れっ子作家になったのだ。だから今は会社での仕事と自分の仕事、この両刃きでやっている。そしてそんなある日のこと、俺は美恵子と一緒に街中を散歩していた。すると向こうから女性が一人歩いてくる。あれ？あんたもしかして優斗？なんとそいつは元妻の清香。全く偶然の形で俺たちは再会。実に3年ぶりの再会だった。その性格は相変わらずで、俺の顔を見るや否や意地でも張っているのか、また昔のように非難めいたマウントを取り出した。なーに？横にいるのってもしかして奥さん？あんたと付き合ってくれる女がまだいたなんて、ほんと笑えるわね。そんな言葉に始まり、私に捨てられて残念ね。そんな内容のことを延々と語る彼女。でも俺はそんなことを聞いても全く心が動じない。心の中から完全に彼女を追い出せていた今の俺にとって、彼女がどこで何も言ってようが全く関係ない。俺の横でそれを聞いていた美恵子も、そんなことをずっと言ってる清香をどこか冷めた目で見下ろしていた。そしてそんなことを言いながら清香は自分のバッグから一冊の本を取り出し、あんたもさ、小説家の端くれだって豪語して物書きしてんなら、これぐらいの人気小説を書けなきゃ話になんないわよね。まあ、あんたにとっちゃとても無理だとは思うけど、小説家としても終わってるもんね、あんたは。そんなあんたとは別れて大正解だったわ。彼女が取り出したその本は、残滅の恋。湯は幸喜という作家が書いた小説だった。でも俺はそこで一言言った。そしてこの一言で彼女の俺に対する態度がまた表変することになる。君もその本買ってくれたんだ。その小説のことなら俺もよく知ってるよ。その本の帯に書いてる作家の名前、湯は幸喜ってのは俺のペンネームのことだよ。その本、俺が書いたんだ。は
初めは全く理解できそうにない彼女だったが、一つ一つその本について解説じみた説明をしていくと、彼女にも事の真偽が分かり始めたらしい。嘘でしょ？あんたがこの本書いたって？その中に登場する主人公とヒロインいるよな。それ、誰をモデルに書いたか分かってなかったのか？精読力がやっぱり君には足りないね。隅々まで読み解ける力が君にはないようだ。出版社に勤めている者同士、結構聞く言葉をぶつけてやった。そして、俺も君には感謝してるよ。君と別れたおかげで、こんな素敵な女性と出会うことができたんだ。それに、こんな成功も収めることができた。本当に、離婚してくれてありがとう。俺にきっぱりそう言われた清香は、取り付く島がなくなったのか。ねえ、また友達からやり直さない？そんなバカなことを遠回しに言ってきた。でももちろんオール無視。当たり前のことだ。二度と俺の前に顔を出すな。金輪際、会いたくもない。思い切りそう怒鳴りつけてやった後、さらに追い打ちがかけられた。あなたって本当にひどい人ね。あんな風に主人を捨てておきながら、まだそんなマウントぶりと媚び売りの姿勢で絡んでくるなんて。ここへ来て、普段は温厚な美恵子が前に出た。おそらく自分がされたあの時のこと。一度は人生のどん底に叩き落とされたあの時のエピソードが彼女の心をその時突き動かしていたのだろう。実は美恵子の親戚の人が俺の元職場の専務の人だった。これには俺も驚いた。これを機会に一度は静まっていた美恵子の悲しみと怒りの気持ちがまた掘り起こされて、清香と小田の二人の悪行ぶりがその専務から社長に伝えられ、結局二人は解雇処分になってしまった。あれから清香と小田は結婚したが、その後すぐに離婚していたらしい。小田はもともとプレイボーイ、清香ももともと派手な性格の持ち主。そんな二人の幸せなんて続くわけない。それでも二人は互いにそんな性格なだけに、その後もズルズルした関係のまま会社生活を続けていたらしい。だが、そんな生活の土台すら奪われたのだ。無職となった二人。もうそんな生活を楽しむ余裕もしばらくはないのだろう。それからさらに数年が過ぎた。俺と美恵子の間に待望の赤ちゃんが生まれ、俺たちはずっと仲睦まじくやっている。悪いことは重なるというが、悪いことも次のいいことへの架け橋になる。逆境とはチャンスのこと。逆境に立った人間こそが、その実力を存分に発揮でき、思いもよらぬ成功を引き寄せる。その成功こそが、その人にとっての幸せなんだ。父が俺に教えてくれたこの言葉。今の俺の人生はこの通りになっている。俺と美恵子は改めて空に向かい、両親に感謝した。そして最近になり、あの二人のことを少し小耳に挟む機会があった。清香と小田のこと。小田はあんな性格だからどこへ行ってもつまはじき。それに年齢のこともあり、再就職もままならない様子とのこと。未だに無職。そんな噂がまことしやかに立っていた。そして清香もやはり同じく、小田との関係、噂がつき回り、思うように就活もはかどらず、結局、この界隈から立ち去ったという。人を貶めれば、必ずその後、自分も同じように貶められる日が来る。それを人生において証明したような二人のあり方。今回のことを何とか糧に今後悔い改めて挽回する人生を送ることができればいいが。でも、生来あんな性格でそれを一つも悔い改めることができなければ、二人の幸せは永遠にやってこないだろう。いかがでしたか？チャンネル登録をしていただくことで
今後の制作の励みになります。また次の動画でお会いしましょう。最後までご視聴ありがとうございました。